こうかな、50音順に。で、50音順に行きますと私なんですよね。宇多田ハツカ。そうですね。宇多田ハツカちゃんはですね、宇多田ハツカちゃんはすごく可愛くて、最近は前髪も切ったみたいなんですけど、フルバングにしててとっても可愛くて、なんかかっこいい曲も似合うし、フレッシュな曲も似合うし、まあ、これからの次世代のエースをね担っていくメンバーなんじゃないかなって思います。はい、それでは続いて川原美咲チームメイト。そうですね、この子のことはあんまりよく知らないんですけど、そうですね、川原美咲ちゃんっていうんですか、誕生日が4月の3日で、佐賀県最高とか言ってて、夢見るっていう YouTube のチャンネルしてるってことくらいしか知らないんですけど、今19歳ってことしか知らないんですけど、あ、可愛い子ですか。あ、そうなんですね。ちょっとこれからたくさん仲良くしていけたらいいなと思います。はい、続いてギョーデリナちゃん。はい、ギョーデリナちゃんはですね、チームメイトでも一緒ですし、前回のチーム4でも一緒だったので、結構一緒に仕事とかすることも多いんじゃないかなと思うんですけど、そうですね、ゆりなちゃんはいつもゆりなちゃんも結構ポカポカメンバーで、その場にいるだけでポカポカしてるメンバーで、なんかもうポケモンのタイプとかだったらなんかあるか分かんないけど、ひなたのタイプみたいな感じのメンバーで、で笑い声がね感じで面白くて、はい、そう、すごく面白いくて、でいつもなんか私が、コロナとかでいろいろ休んでる時とかもこう連絡くれ、ゆりなちゃんもお互いコロナになった時とかも連絡くれたりとかして、すごい優しいし、すごく話しかけやすい雰囲気をまとってるメンバーの方です。続いて倉野なるみちゃん、チームメイト、キャプテンですね。キャプテンのなるちゃんは、そうですね、キャプテンのなるちゃんは私熊本ツアーまではあんまりそんなにたくさん喋ったこととか関わったことが本当にちょこっとしかなかったんですけど、なるちゃんの熊本ツアーに一緒に出た時に、すごいなるちゃんがみんなのことをね気遣ってくれたりとか、こうみんなのモチベーションを上げようとしてくれたりとか、それぞれのメンバーの声かけてくれたりとかしてて、すごいなんかこんなに素敵な人だったんだって、そこでね、前から素敵な人だなと思ったんですけど、なんかなるちゃんの良さをなんかそこでに、あ、なんか改めて感じて、あ、こんなんかなるちゃんがキャプテンだったらすごいいいチームになるんだろうなって、そこからずっと思ってたので、ですごい、それでキャプテンが発表された時に、チーム4がなるちゃんって聞いた時に、あ、私チーム4がいいなって思ってたので、なんかそのたらチーム4になれたんですごく嬉しかったです。でもなるちゃん本当になんか、そうですね、どんなチームになるのか楽しみですし、私もなるちゃんが目指すチーム4像を作れるようなメンバーとかになれたらいいなって思います。ひゆかちゃん、坂川ひゆかちゃん、ちょっとみんなが待ってるやつ、ちょっとクリーム塗るね、塗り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 、はい、おはようございます、ひゆかです、坂川ひゆかです、おはようございます、はいはい、これ似てるんですよこれやるとバカにしてんのかって言われそうだから、ちょっと揺れててください、ごめんなさい。でもこれ似てるってメンバーに言われるんですよ、似てるって言われるんですよ、だから許してください、似てるらしいんで許してください。いつかひかちゃんに公認もらってくるいつかひかちゃんにちょっと公認してもらおう、ちょっと本人公認にしてちょっともらいたいなっていうのがあるんですけど、それは置いといて、そうですね、ひゆかちゃんは、まあ、でもひゆかちゃんともあんまりね、まだ一緒に仕事したことないんですよね。なんで悪意の塊っていうの、ひどいそんなつもりないのに、はい、なくて、だから
まあ、まだ多分私が知らないこととかたくさんあると思うんですけど、印象としてはすごいハキハキしている子だなっていう印象ですね。まあこれがパワハラになるならもう封印しますわ。わかりました、もう封印します、さようなら、シュビン。はい、ということでね、そうですね、なんかすごいいつもハキハキしてて、でもまだ会話、まだあんまりね会話したことが本当にちょっとしかなくて、そうそう、でも同じチューブだったりとかして、そうなんよ、もっと知りたいですけどね。チーム4ね、みゆちゃんはなんかメンバーみんなチーム4意外だねって、みゆちゃん意外だったって言ってた。みゆちゃんも私ちょこちょこ話してるんですけど、エスノペアトマークユウさんありがとまー。みゆちゃんはまあチームメイトで一緒だったので、まあ、ちょこちょこ話してるんですけど、まあ、とにかく天然ですよねいつもね優しいですよ。そう、なんかみゆちゃんは結構ゆきちゃんとかと仲良くて、かれんちゃんとかと、だからでも私あんまり一緒に遊びに行ったりとかはしたことなくて、そうしたことがなかったから、そう、あ、気にしてるんですか。いや、みゆちゃんはすごくしっかり者ですよ、やっぱり。はい、まあ、そのなんていうんですかね、全然、うん、すごくしっかりしてて、あの、もうとにかくしっかり者です。はい、ジョラ・アタレテさん、ありがハンター。いや、なんだろう、みゆちゃんってそういう天然って言われるけど、なんだろうな、そういうお仕事とかでしっかりしないといけないところとかは本当にしっかりしてらっしゃる方だなと思うから、なんだろう、ちょいいんじゃないですかね。私はちょうどいいなと思いますよ。でもなんか、なんだろう、人に迷惑をかけるとかそういうのじゃないじゃないですか。なんかみんなが見てて逆に幸せな気持ちになることが多いから、そうだから、なんかそう、なんかすごい素敵な天然だなって私は思いますけどね。だってハッシュタグ好きなんだ、ハッシュタグとかもさ、別に正直見てて幸せな気持ちになるから。そう、まあエレベーターとかボタン押さないで待ってたけどねそう、私はすごいいいなと思う。私はなんだろう、そういう、うん、いいなと思います。そういうなんかみんなに愛されるようないいなと思う。もっと話してみたいですね。高岡るんちゃん、るんちゃんはもうチーム4でも一緒だったし、ま、私のチーム8の母みたいな感じで、そう、なんか本当にるんちゃんがいるだけで精神安定みたいなそう、仲良しなんですけど、なんかるんちゃんは本当にすごい、なんだろう、本当にね、歌とかダンスとかも上手だし、なんかメンバーのことをもう聖母のように受け止めてくれるし、本当に優しくて、なんかルンちゃんとかになんか辛いこととかあってもルンちゃんだったらもう受け止めてくれるみたいな、本当に素敵な方なんですよ。そう、だからルンちゃんは本当にいい人そう、いい人です。でもなんかルンちゃんってほんと何でもできそうとか、なんかもうなんかなんだろう、もうさらっとしてるように見えるけど、なんか結構すごいがいろいろ努力とかしたりとかしてるのを見るとイライラーって思いますね。そう、ちょっとオタク気質なんですよ。そう、いろいろアニメとかそういうのもね好きです。私はなんか好きなものをすごいニコニコで話してるルンちゃんを見るのはすごく好きですね。続いて七瀬丸か、吉川七瀬ちゃん。七瀬ちゃんは私結構チームメイトの初期の時からあのすごい話しててすごい面白くて、そう、すごいなんか私が入った時から話しかけやすいなって思ってたメンバーだったので一緒で嬉しいですね。そう、足草仲間ですね。まあ浜ちゃんがちょいなくなっちゃったんですけど、
チームメイト足草トップ3のハマちゃんと私とナナスちゃんの、ハマちゃんがいなくなっちゃったんですけど、チーム4からはナナスちゃんと一緒ということで、まあ足の草さをね一緒に広げていきたいなと思います。で最後ですね、カレンちゃん、吉田カレンちゃんということで、はい、カレンちゃん、まあそうですね、カレンちゃんもまあ私あんまり知らないんですけど、知らないんですけど、カレンちゃんは夢見るのでね一緒なんで私カレンちゃんは一緒になると思わなかった、チームが。やっぱカレンちゃんもなんか私とカレンちゃんが一緒になるって想像あんましてなくて、はいそうなんですよ。なんかミッサーは、私とミッサーってなんか芸風芸風ジャンル雰囲気ちょっと似てるかなって思うとこあるから、なんか K にしろ一緒になりそうだなと思ってたことがあるんですよ。なんか私自分チーム4かなって思ってたんですけど、なんか結構メンバーからチーム K に行きそうじゃないとかも言われてたんですけど、そう、もしチーム K とか行ってもミッサーだったらチーム K とか来そうだなとかも思ったけど、カレンちゃんと一緒になるってのはねあんま想像してなかったんでね、まあ、まさかこの3人が一緒になるとはびっくりでございます。はい、そうですね、カレンちゃんもねすごいポハポハーってしてるんですけど、本当いざとなったらすごいなんか本当に自分の気持ちをクンって持ってるんですよね実は。はい、そう、そしてカレンちゃんはもう私がもうバラエティ路線に引っ張り出してきた人なんですけども、勝手に言ってるだけです、もう勝手に育てたぶってるやつなんですけど私。そう、まあ、カレンちゃんみんなね、カレンちゃんおとなしいイメージがあったと思うんですけど、まあ、実はこんなにふざける子なんだよってことを、まあ、私がねちょっとだんだんファンの方にねちょっと見せていこうと思って動画とか撮ったりとかもしてたんですけども、このチーム4で一緒になったからにはもうどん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 カレンちゃんの面白いところをね出していきたいなっていいと思います。はいこれいる、このコメントいるこのコメントいる、いらないでしょ。はい、ということでね、あ、今カレンちゃんまつげ上げて気分上げ上げで、あ、本当よかったね。まああと劇場公演の途中で寝ないように気をつけます。はい、カレンちゃんが寝ないように私が起こせるように頑張ります。あ、今の説明ということで以上なんですけども、